イメージとしてこのトップの位置からまずトップの位置上げますね。トップの位置上げたら、そしたらもうここに座っちゃいましょうね。いきなり腰を回してしまうとそれがうまくはまる方もいるんですけれども、はまらない方も出てくるんです。今日はその正しい使い方やっていきます。はい、どうもこんにちは、マイケル長谷川です。今回の動画はですね、腰を回すなっていうね話をしていきたいと思います。もうタイトルを見てね、腰回すなってね、今まで体のターンだとか腰を回せって言ってる人はね、何を急に言い出すのか、一貫性がない、皆さん大怒りかと思いますけれども、安心してください。腰は回ります。切り返していきなり回すなっていう話なんですよね。これちょっと詳しく今日はやっていくので最後まで見ていただきたいなと。これはですね、下半身リードとか腰を回すっていうね、例えばその抽象的な表現で自分の中で取り入れてしまうと間違った動きになりやすいので、そこは注意が必要なんですよね。まあ実際にですね、この YouTube のコメントとかでもですね、やっぱり腰を回すとなんか体が伸び上がってしまいますとかね、トップしてしまいますとか、まあいろいろそういうお声いただくんですよ。当たり前です、それは。そういうふうにいきなり腰を回してしまうとやっぱり違う動き、それがうまくはまる方もいるんですけれども、はまらない方も出てくるんです。今日はその正しい使い方やっていきます。僕自身もやっぱりちょっと体が伸び上がるタイプなんで、いつもですね、練習する時に意識しているポイントなんですね。まあ実際ですね、僕自身も練習をしてて、それをまずシャドースイングとかそういうところに取り入れることによって、ちゃんとスイングを自分で制御できるようになりますし、実際生徒さんの中でもやっぱりこのトップの位置からアーリーエクステンションといって、いきなりこの腰がですね、ボールの方に寄っていってしまったりとか、まあ、体が伸び上がってしまうんですね。スイングのお悩みとか結構聞くんですけれども、今回の内容をねお伝えすると、もう基本的にはですね、一発でほぼ治るっていうようなドリルになります。是非ですね、今日ね今回の動画をしっかり理解してですね、練習に取り入れていただきたいなと思うんです。これはね、オフィスでも自宅でももちろん練習場でもできますんで、ぜひ、お試しいただければと思います。まあゴルフのね、明日から使えるスキルっていうのを、もうこの YouTube ではですね、もうどんどん発信してます。基本的に僕の中での YouTube っていうのが今最新になってますので、ぜひですね、最新の情報をキャッチアップしていただいて、ゴルフの上達につなげていただければなと思います。このチャンネル登録の方だけよろしくお願いいたします。じゃあどういうことなのっていうとですね、このトップの位置からね、腰を回すっていうとですね、このトップの位置からいきなりここからですね、バーンと腰を回す。プロゴルファーのスイングを見ると必ずここから腰がフルターンしているように見えますよね。ですからここから一気にですね、腰をバーンと回すっていうイメージを持ってしまっている方が少なくないのではないかなというふうに思います。このような状態になってしまうと、このトップの位置から腰を回してしまうとですね、今のようにですね、やっぱり腰がボールの方に寄っていってしまうのが、これはまあ当たり前だと思うんですよね。やっぱり理想はですね、この、構えた時にこの後ろの線についてるこのお尻がですね、スイング中インパクトからフォローまで、お尻が離れないっていうのが、まあ一つ見え方のですね、チェックポイントになるわけなんですよね。これみんな分かってる方、この動画をいつもチャンネル登録して見ていただいている方も分かってるんじゃないでしょうか。結構僕はうるさく言ってるんで、見た目とすればこのお尻がこの後ろの壁から離れないっていうのは分かっているけど、実際みんな動画を撮ってみるとお尻が前に出てしまうっていう状況だと思うんですよ。それってやっぱりいきなり体が回ってる、腰を回してしまうからなんですよね。じゃあこれどうやるのっていうと、今回はね、椅子を使います。これちょっと低いんですけど、もうちょっと高い椅子でもいいかもしれません。であとはこうくるくる回る椅子がいいですね。でイメージとしてこのトップの位置からまずトップの位置上げますね。トップの位置上げたら、そしたらもうここに座っちゃいましょうね。座るイメージっていうよりも座る、もう座ったら基本的にここに座ろうと思ってこうやったら座れないですね。右向いたままだと、もうこういうふうに回って座ったら腰ってもう回ってきますよね。ですから腰は回すんじゃなくて下方向に動くことで回るんですよね。感覚としてはこのトップの位置から座る、この位置から手を戻さなくてもいいので、手を置いておいて座る、で座る、でインパクトですよね。はい、こんな感じで来るわけです。はい、じゃあこれスイングに取り入れていくとするとですね、
じゃあどういう動きになるのかっていうと、もうこれ今椅子に座ったんで、もう感覚はやっていただくと分かるんですけど、感じが分かります。このトップの位置から座ります。フィニッシュです。はい、座ります。はい、こうですよね。はい、こうですよね。はい、決してここのトップの位置からいきなり、やっぱり今みたいに回転すると全然ボールに届かないです。このように座ると。はい、先ほどの椅子のところまで下がったらちょっとあれは極端かもしれませんけれども、今みたいに下に下がっていくとダフるんじゃないかなっていうふうに感じると思うんですが、やってみてください。ほとんどダフらないと思います。はい、でビデオを撮ってもそんなにびっくりするほど頭が下がってないと思います。ここは座るの次は、次は踏むですね。ジャンプするのと一緒ですから、踏んで踏んだら次はもうジャンプしてくるいいです。はい、ですので座るでこうですね。はい、じゃあここで一つ問題になるのが、頭は下がって上下動していいのか、しちゃいけないんじゃないかってなるんですけど、まあこれは見た目のところですよ。見た目のところで言うと、バックスイングまでは頭が下がらないでください。あ、バックスイングまでは同じ頭の高さで上がっていって、ダウンスイングでは下がって、まあ、インパクトで戻っていく。まあ、あるいはもう同じ位置でもいいかもしれませんね。インパクトってハンドファーストになる分だけちょっと届かなくなるじゃないですか。なので多少下がったところで当たらないと、結構このプレスの効いたインパクトってできなくなるので、多少下がるのはいいですよね。いいというか、プロゴルファーで下がってない選手ってほとんどいないです。逆に言うと上がっちゃってる選手ってゼロですね。ゼロです。バックスイング、椅子に座る。椅子に座ればしっかりターンが入ってますですね。構えます。はい、こんな感じですね。はい、いかがでしたでしょうか。よくね、下半身リードであるとか腰を回すっていうね、結構そういう表現で、まあ、YouTube であったりとかゴルフの本とかには書いてあるんですけれども、単純に回すじゃないです。まあ、ボールって下にありますから、下方向にある程度動いてあげる感覚も必要だし、ほとんどの方はここから体を回してしまうことによって伸び上がっているしまうので、感覚的にはここにある椅子に座って回転していくイメージで、まあちょうどいいんじゃないかなというふうに思います。今日見ていただいたと分かるんですけど、今みたいな感じにすると、ただ単純にハンドファーストで当たるだけではなくて、しっかりとボールに対してプレスの効いたインパクトができるので、全然重い球が打てるようになるわけなんですよね。普段練習場とかでもですね、椅子があると思うので、そこにトップの位置からクラブ持たなくてもいいので、ここから座る座る座るですね。このイメージ で座ったらしっかり踏む、座ったら踏む、座ったら踏む、これをですね、ちょっと練習で、どんどんやっていただいて、体の使い方、特に切り返しのところのこのスイングのダウンスイングのきっかけを作るところってすごく重要になってくるので、ぜひそこを意識して、練習していただければなと思います。ちょっと難しいところなんですけどね、頑張ってやっていただきたいなと思います。というわけでですね、今日もですね、勉強になったよとかためになったよっていう方はですね、グッドボタン、それからチャンネル登録まだな方はですね、チャンネル登録していただければと思います。ではまた。